2017年度アイナック神戸ヘッドコーチを務め、今年より監督に就任しました鈴木俊です。韓国の現代製鉄レッドエンジェルスより加入しましたイーミナです。日本体育大学より加入しました羽座翡翠です。最後に株式会社アイナックコーポレーション評価部長高橋久樹です。私からは2018シーズンのスローガンを発表させていただきます。ファイティングスピリット、勝利への闘争心です。我々アイナック神戸レオネッサは、ここ数年リーグ戦、カップ戦において優勝から遠ざかっております。また昨年に関しましては一つもタイトルを取ることができず、非常に悔しい思いをしました。また日頃よりご支援いただいておりますスポンサー様、日頃より声援を送っていただいておりますサポーターの皆様、ファンの皆様に優勝というタイトルを持ち帰ることができず、非常に残念な思いをしました。今シーズンに関しましては、このスローガンのもと、選手スタッフ全員が一丸となって戦う精神を持って取り組んで優勝を目指しますので、応援よろしくお願いいたします。私からは以上です。よろしくお願いします。今シーズンより監督をすることになりました鈴木俊です。昨年度、増田前監督のもとコーチとして携わった中で、今シーズンこそは優勝という形で、去年から引き継いだサッカーをベースに、より攻撃的に、スピードとパワーを持ってゴールに向かうというところを前面に、押し出していきたいと思っております。スタッフも、入れ替わりましたし、選手も、ベテラン勢がいなくなり、若手が増えて、また、心機一転というわけではないですけれども、また新たな気持ちを持って、チーム一丸となって優勝を、目指していきたいと思います。本部長の方からも話がありましたが、タイトル、まずはリーグのタイトルを本当に取りたいと思っていますので、まずはリーグ戦、優勝を目指して、頑張っていきたいと思っております。よろしくお願いいたします。日体大フィールズ横浜から移籍してまいりました羽座翡翠と申します。私の出身地は兵庫県であり、その兵庫県にあるアイナック神戸レオネッサに入団できたことを大変嬉しく思います。私はディフェンスで、私の特徴は、インターセプトや予測によって相手の攻撃の 目をすることなので、その特徴を生かし、アイナック神戸では失点を少なくしていきたいと思っています。また攻撃面ではロングキックを持ち味としているので、後ろからのロングフィードで攻撃の起点にもなりたいと考えています。まだまだ未熟な私ですが、少しでもチームに貢献できるよう感謝の気持ちを忘れず頑張っていきたいと思います。応援よろしくお願いいたします。ありがとうございます。続きまして、イーミナ選手お願いいたします。こんにちは。はじめまして。今年アイナックを神戸に出題したイミナです。よろしくお願いします。일단고등학교때부터이제아이나팀을알고있었고플레이자체를제가너무좋아하는축구스타일을하고있어서제가너무오고싶었고한국에서이제끝나가지고그냥끝나서좋은기회가와가지고이제입단하게되었습니다그리고저는이제이번시즌은이제부상없이이제마무리하는게제목표고승패하는몇년간못한걸로알고있는데꿈이챔피언이될수있도록제가많이도움을할수있도록하는게제목표입니다
高校時代からアイナック神戸に関しては分かっていますし、アイナック のプレイスタイルをが好きですので、機会があればアイナックに一回やってみたいこともあったんですよ。それでちょっと結局はアイナックからはオファー来てユダの決まりました。もうこれに関しては、とりあえず個人的には怪我なしで1年間怪我ないように怪我なしで行きたいですし、それで何年間リーグタイトルを持てないですので、必ず今年リーグチャンピオンのタイトルを持っていきたいです。それが目標です。はい、私はアイナック神戸はとてもレベルの高いチームで、私がいた日本体育大学も、一部に昇格したんですけど、そのチーム以上にもちろん日体大フィールズもとてもいいチームで、私自身もそうやっていただいたんですけども、それ以上にもっと高いレベルであるアイナック神戸さんに、そこでプレーしてみたいなっていうふうに感じました。アイナック神戸のプレースタイルとしては、しっかりボールを大事につないでいく、そして速い切り替えなどが私の印象で、私もその一員としてしっかり、守備力を発揮しながら攻撃にも参加していきたいなっていうふうに感じています。아직은많이부족하지만이제동료선수들한테이제좋은점도많이주고배우면서이제제가가지고있는이제패스나드리블돌파등을많이좋아하기때문에그런걸로제장점을더보여주고싶어요はい、私が持ってる神戸という町はとても、地域や町の皆様が冷たくて上品の方々が多く、そして観光スポットもとても多いので、私自身はとても好きな町で、ここの町に戻ってきたい、兵庫県にも戻ってきたいなっていうふうに考えてました。조용하고되게다니기좋은것같아요.